ここにですね、皆さんのテキストの方にも最初の方にあります、年表が入っています。でここにがカウンディースキーが入っているところですね。でここに、キュリズム字が抜けてますけど、キュリズムがあります。こういうふうな1910年から15年あたりが一番最初の、活動をなされた時期だっていうのが分かるようにしてある年表ですけどね。でそこにそれぞれの作家の代表的な作家の、生きた時期を書いておきました。例えば、ピカソに関しては1889年だと生まれています。ちょっとずれたかもしれないです。92歳まで行きましたので、ずっとここまで行ってるんですね。こっちまで行っちゃってるんですね。これに関して前回説明しましたように、カンディンスキーはもう少しの前の人だったんですよって言いました。そこら辺なんですよ、66年とかな、この辺りですよね。それで、カンディンスキーとピカソ、そしてそれ以外にマティスとモンドリアン、この時期に最も絵画の世界において活躍した4名がこの4名なんです。カンディンスキーとピカソとマティスとモンドリアン、これさえ押さえておけば大丈夫です。あとは一つ小物ですからね、これだけ押さえてほしいなと思って生年月日じゃない生年を書いていただきます。この感じで一つずつずれてきて、ピカソが一番最後になるんですね。で、今日はマティスとモンドリアンということになります。で、アンディスキーとモンドリアンって抽象作家ですから、当時っていうのは、相当第二次大戦ぐらいまではね、そんなに皆さん一般的には知られていませんでした。やっぱり知られていたのはピカソとマティスなんです。で日本人にとってはね、ピカソの方がすごく人気があるというかよく知られていますけど、実は世界的に見て、あるいはその絵画界の革新的な要素っていうことから言うと、マティスとピカソは同じぐらいのウエイトを置かれていることがあるんですね。だからもう少しマティスを重視した方がいいのかなと思います。しかしこの4名とも皆さんこの時期としては長生きですよね。78歳、85歳、72、92歳ですから、あれだ、新聞の仕事している人たちばかりでした。でこういう配置になっています。今日はマティスとモンドリアンを見ていきたいと思います。こういうのと様式じゃないな、何て言うんでしょうか、集団に属するのがマティスだと言われている。このあたりは皆さんご存知だろうと思うんですね。それで年配、そういうグループの中ではね、ある程度こうマティスは年配者だったんです。年齢がグループの中で上でしたので、ですからロケズムの中ではね、一番の親文化みたいに見なされていることがあるんですけれども、それは結果論でして、特にマティスで言ったわけではないらしいですね。偶然この作品によってマティスが目立っちゃったということらしいですね。マティスはもともとはですね、絵描きになるなと思っていなかったんですね。彼は会社の中に住んでたんですけどもね、盲腸の手術をしたんです。でその時にね、今みたいに盲腸が3日か4日で入院で治るなんていうものじゃなかったらしいんで、しばらく入院していた。その時に母親がですね、大切だろうか、ちょっと絵でも描いてみたらって言って、怒られた、なんか道具を買ってくれたらしいんですね。それでちょこちょこっと描いてるうちに、絵描きになるって、そこで決めちゃったという、決めたというか、その方向性をね、決めたという、そういう曰くがある人なんですね。で、その後ですね、やっぱり誰かに教わらなくちゃっていうことで、ブーブロっていう当時のガチガチのアカデミズムの女性の綺麗なヌードを描いたりっていう一番売れっ子だったんですけど、そういうところに行ったりしたんですけども、どうもやっぱり自分がやろうとしてもそうじゃないというところで、これモローなんです。ギュスタフ・モローってちょっと幻想的な絵を描く人ですけれども、当時モローがですね、すごくこう若い絵を描きたいよっていう人たちにとっては、なんかこう自由主義的なね、おおらかな指導をするということで知られていたらしいですね。だからそういうところに目指したんです。
まあ、消すのはあの消毒じゃないですね、教わったわけです。こんな感じです。で、そこから出発しました。で、1895年の時、習い始めの頃は非常にこの、あの普通の室内が風俗がみたいなものです。あのオーソドックスなトレーニングを積んでいた時期ですね。これが少しね、背が強くなってきます。1903年です。コントラストが強くてですね、色も渋い感じです。まあ、色も同じようなのかな。でも、モロの色彩が非常にこう影響してるなっていう気がしますけどね。まあ、この辺ですとね、そんなにこのおかしいぞっていう、あれは何したいのかねっていう手ではなかったです。ところが、1905年にですね、本会を開始。そして、展覧会で若い人たちが出す、まあ、あのサロンドオープンでしたけども、まあ、これは誰でも出せるんですけど、そこに出した作品がね、ちょっとこれひどいんじゃないのっていう、そういうような見方をされて、逆に、批判というか、問題作として取り上げられたんですけども、そのことによってちょっと有名になっちゃったという、そういうことがあった、ね。スキャンダルを呼んだということかもしれない。これがこの絵です。帽子をかぶった女。まあ、これ奥さんが描いたと言うんですけども、随分派手な帽子をかぶっています。そして、色の使い方はですね、ちょっと無造作ですよね。ルールがないというか、ぐちゃぐちゃしています。それから筆のタッチも、ボソボソしていてね、いわゆる普通の絵の描き方とは違って、乱雑かなっていうような、そんな感じ、皆さんすると思います。当時、どちらかといえば、きれいな絵が一般的な中で、こんな絵をですね、展示をすること自体が、何考えてんだよ、こいつは。っていう、そういう見方をされたと思いますね。1905年、サロン・ド・オートンヌという展覧会に出した時に、これがね、ちょっと野獣っぽいぞと、ボブっぽいぞって、そういう言葉で評論家から、指摘を受けた。その言葉が、彼らの動きのを代表する、呼び名になって、マチスを中心としたフォービズムの作家たちっていう、そういうことにまとめられてしまったんですね。ただこの動きは3年ぐらいで終わっちゃいました。で、どんなまたバラバラになっていきましたけれども、簡単に言いますと、マチスはこういう経過をたどって、わけのわからないよう書き始めてしまったということです。ただね、今お見せした絵がね、ひどい絵だなって皆さん多分思ったと思うんですよ。いわゆる基本的な技術みたいなところをきちんと抑えていないように見えたと思いますが、ただね、その後の世界での描かれるようになった絵の展覧会を見るとね、そんなにおかしいことじゃないなっていうふうに思えるんです。このことをちょっと紹介しておきたい。マチスが1903年に描いたこのカルネリーナっていう正面からの女性のヌードを描いた絵ですね。これ終作的ですけれども、おかしくないですよね。普通に描かれてるなと思うじゃないですか。で、1903年か1905年になった時に、随分暴れちゃったっていうことはあります。それでね、上原龍三郎って、皆さん聞いたことあるでしょ。まあ、死んじゃったと思うんですけど、僕のは昔からじいさんでしたけど、彼が描いた絵はこれです。1937年ですから、32年ぐらい経ってる。まあ、忘れだってからといえば時間が経ってるかもしれないんですけど、上原龍三郎の絵はね、天壇ですね、中国のね。この絵とこの絵ね、見ると、あ、やっぱりこの辺のところ、このフォービズムの作品を上原龍三郎は日本人的っていうかな、自分の感覚に合わせて整理をして描いたんだなっていうのが分かると思うんですよ。ちょっと歪んできたり、色を極端に、強めて描いてみたりということをしているわけですよね。で、この辺では見てきた場合はですね、私たちは今の時点で見るとね、でもそのちょっとなんかこう歪んでるけど、もうおかしくないよね、普通だよねって思うかもしれないわけですね。その出発点がここなんですよ。マチスあたりのフォービズムの作品というものが見られるぞ、この辺に繋がってきているということになります。それからそれ以外に、若い人はなかなか佐伯雄三なんかね、人気ありますよね。まあ、パリに留学したりしていましたけれども、彼の絵はフォービズムから出てるわけです。だからバサバサと大胆に描いていくっていう、そういう描き方をしています。
それから小池長重はちょっと渋いんですけれども京都画なんですね。こういって長重あたりもそういう形を歪めていって、描いていくっていうそういう点から言うとフォービズム的な作家に類するだろうと思います。だから形をデフォルメしたり色彩をちょっと強めて描いたりあまり細かな、技術にこだわらないっていうそういう感覚の出発点がナチスを中心としたフォービズムの作家たちと言えるだろうと思いますね。で、まあ、おまけですが、このね、アッパチカですね、甘くしてね、原曲を書いてる爺さん、これ中川和正です。聞いたことないですか。この人は1975年に文化勲章を取ってます。あの文化勲章はなかなか取れない。ノーベル賞を取ると、後で追いかけて、その翌年ね、皆さんの文化勲章をもらえるわけですけど、がですね、結構日本画を中心にしてですね、文化勲章ってもらえる率が高いんです。全体の分野からですかね。でもまあなかなかもらえるもんじゃないんです。もらえるもんじゃないんですが、この人の描いた文化勲章を取ったのは江川和正さんの絵はこれです。なんでこれで中学生が描いたような本文高校年に出してあるような絵がですね、なんで文化勲章なんだよ。思ってしまうだろうと思いますけど、多分これはですね、箱根の、箱根にね、駒ヶ岳っていう山があるんですね。ですからこれ足の方です。足の方の向こう側である駒ヶ岳。今、多分似てるでしょ、これ、ね。似てるね。中川和正さんは97歳まで行きました。97歳で死ぬ間際10年間かな。この駒ヶ岳をずっと毎日、ほぼ毎日書き続けてきた人です。外に出てて、これだよ。90過ぎのじいさんがですね、外でこんなでかい絵をですね、一生懸命描くなんていうのはもうそれ自体がね、変なんですけど、同じものを10年ずっと外に行ってスケッチをする。セザンヌにおけるサント・ビクトワールさんっていうのが、それに相当するようなものですけどね。だからこういうこと。だから同じ絵がいっぱいあるんです。前もあります。あとこの人は文学です。独学で絵を描き始めた人ですから、林武なんていうね、芸大で絵を教えていた人とあたりに非常にコンプレックス持っている、ね、林武が、バラの花を描いたと言ったらね、中川和正さん、じゃあ俺はね、大学、美大なんか行ってないけどね、100名以上バラの絵を描いたと。これバラの絵がなかなかいいんですね。やっぱりこんな感じの下手馬なんですけれども、これもフォービズムから出てきている、そういう流れになります。まあ、そういう形でですね、中川和正さんそんな人もいますけれども、ヘタウマの世界を作り出したのもフォービズムかなって思います。ただ、追加してみますと、中川さんという人はこの人、絵だけじゃないんですね。もともと10代でですね、詩を書いて、誰に評価されてね、それから文章もうまいんです。それから書道も、このヘタウマの良さを持っているというふうに言われて評判がいいんです。で晩年になったら焼き物を作りました。何でもこういうのしてるんです。何でもほぼ一流のものを作っちゃう。でも作ってるものはこういう表情としたヘタウマの世界の味を持った作品を作ったりします。味わいというところで文化勲章もらえる。そういう基礎になりますのでね。よくまあ知っておいてもらった方がいいかなって思いまして追加